しゃみで心臓止まるって本当？一瞬無になるそれ。迷走神経反射かも。採血いた未肺弁士はくしゃみで暗く経験ある。仕組みはシンプル。迷走神経優位で、心拍と血圧が下がり、脳血流ダウン。まずは座る横になる。足を少し上げる。次に、力を入れる動作。握り拳、足を組んでキュッと。落ち着いたら水分深呼吸。患者対応は体位整える。バイタルサイン測定。処置は一旦止める。除脈や意識消失が続けば、ドクターコール。経験ある。コメントで共有してね。役立ったら、いいね&保存。